私は今、二度目の人生を生きている。周りの人たちすべてを不幸にした、一度目の人生。積み重ねた罪を償うため、私は医者になった。できるだけ多くの命を救う。それが私のすべきことだと信じて。私、こんなところで死ぬの。私 またエリーゼの体に戻ったの私と皇太子様との婚約をなかったことにしていただけないでしょうか医者になりたいのです私は絶対に諦めません必ず医者になってみせます婚約を望んでいないと誰が言った じゃあ君は一人で処置したというのかどのように医術を学んできた私はこの人生が終わるその時まで可能な限りの命を救いたいのです。